次に行きます。こんな質問もありましたね。オーナー制度を詳しく教えてっていう、とってもいい質問だなと、思ってます。っていうのも、これから、お話ししますけど、いろいろ、この農業をやっていく上でも、問題なり課題が出てきますから、それをなんとかね、いろんな情報なり、知見を得て、解決していかなければなりませんから、このオーナー制度っていうのは僕は風の絵の課題を解く、ためにね、やったことなんですが、まだまだね、始まった、去年から始めたばかりなので、改善はしていくんですけども、ちょっとね、概要をね、話していきたいなと思います。これはもう本当に具体的な、例なんですけど、風農園が、いちごを販売していく上でね、抱えていた課題っていうのがいくつかありまして、全量予約販売できないかなというところだったり、単価をもっと上げれないかな、顧客を絞れないかな、これ単純に減らすという意味じゃなくて、いいものを求めるお客様もいれば、本当に安い、ものを求められるお客様もいますから、そういう意味で、的を絞るという意味ですね。だったり、もっとね、お客さんの満足度を上げることができないかなと思ったり、どうしたらね、風の園の、もうこの自分たちが思う最高のイチゴをブランディングできるのかな、いうことをね、ずっと思ってたというか、課題だな、というふうに思ってたんですね。で、その一つ一つをですね、もう少し、見ていくと、全量予約販売できないかって、いう課題については、そもそもね、どの作物も一緒ですけど、毎日の収穫量っていうのは計算なかなかできませんから、それこそすごい、コンピューターの制御ですね、植物工場とかだったらできてるのかわからないですけど、ほとんどがそうでない環境でやることになると思いますので、まず毎日どれだけ、例えばイチゴだったらどれだけ取れるとか分かってないわけですよね。その中で、風のような直売所を開けてますから、毎日来てくれるお客さんの数ですね。いただいている予約の数が基本的には合わないわけですよね。収穫した量が足りなければお客さんに謝らなきゃならない。せっかく来ていただいたのにありません。ごめんなさいって言わなきゃダメだし、逆に収穫量が多すぎると、本当は直売したいのに、市場出荷、残念ながらしてしまう。言ってみれば単価が下がってしまう。ですね。ここにも書いてあります。それなんとかならないかなって思ってたんですね。あと、イチゴの収穫っていうのは、果樹のようにですね、幅があるわけではなくて、僕はたった1日だと思ってますね。その1日で収穫してしまって、その日に履かしてしまう。販売してしまう。で、また、だから翌日に残さないようにですね、常に新鮮なものを提供するっていうのを決めてやってますから、その中でもこの予約販売っていうのはすごく、大きなポイントだなって、考えてました。次にですね、もっと単価を上げれないかっていうことなんですよね。実はね、もう風農園では、もうすでに、三重県下でですね、おそらく最高の単価で販売、実はさせてもらってるんですね。ところがですね、土耕栽培、先ほど僕言いましたけど腰が痛いんだよって言ってましたけど、なかなか中腰なり、厳しい姿勢の中でやる、栽培なので、なかなか労力がかかってしまうんですよね。またその、今、主流の降雪栽培に比べて、収品率なり、収量ですね、やっぱり少なくなってしまいますから、その中でもね、なんとか美味しいイチゴを作るぞ。どこにも負けないイチゴを作るぞってやってるわけなので、もっとね、なんとかして単価を上げないと、収量もなかなか、見込めない中では、経営的には厳しいのかなっていう課題があります。で、次に顧客を絞れないかっていうことですよね。多分やられたらわかると思うんですけど、直売所を開店した当時
からですね、しばらくっていうのは、本当に、何も考えられないというか、買いに来てくれてありがとうっていう気持ちだけで、突き進んでしまうんですけど、いよいよね、振り返って考えると、そこにはたくさんの需要があることに気がつくんですね。本当に風の園が、最高だっていう最高単価のものを求められる、お客さんもいれば、いやいやもう売り物にならないようなものを売ってくださいっていうお客さん。それを、幅がね、ものすごく振り幅があることにね、気がついて、それに、まあ言い方あれですけど、振り回されてる労力が限られる、スタッフの人数が限られる中で、このすべての需要に対応していくのは非常に難しいし、本来やりたい、感動させるようなものを僕は提供したいっていうところから、だんだん外れていっちゃう。ここなんとかしないと、この先ないなっていうか、難しいなっていうか、先細りだなっていう感じがしてて、こういう課題をね、ずっと抱いていました。で、その次に、顧客の満足をどう上げれないかっていうことですよね。だから先ほどの、まあ、顧客にもいろんな、ニーズがあるっていう中で、なかなかね、一律のサービスでは、満足度はなかなか上げれないなっていうふうに、判断したんですよね。なので、ここに、挙げてる、ね、別のサービスを提供できないかなって、考えてました。それに加えて最後ですね。どうしたらブランディングできるか。これはちょっと後ほどもお話ししようと思ってるんですが、これは難しいなと。これは単価の話にも直接影響する話なんですが、これは、ある程度っていうか、やっぱり、新規で、やり始めると、一時はですね、お客さんっていうのは珍しさもありますし、ついてきますけど、その先ですよね。他にもないものを提供してるのに、これがなかなかブランドっていうものに、世間から認知されない。このジレンマがずっと続いてたんですね。ここをなんとかしたい。まあ、こういった課題の解決する方法はないかなっていうところで、まあね、これ、ちょっとまた裏話がありますが、いちごロジっていうね、自分なり、自分たちね、風の園の一番いいイチゴを、超粒のイチゴをね、この、名前をつけて売り出そうと、実は考えてました。で、ついてはそのオーナー制度なんですが、そういった課題を解決する方法にならないかと思ってね、やってみたんですが、どういうことかというと、お客さんからですね、3000円から3万円までの支援額を設定して、どのコースかを選んでいただいてね、ひとまず支援していただく。申し込み時に支援していただく。で、それに対して風農園から、こういったリターンをします。金額相当のイチゴであったり、店頭で予約できる券。だからオーナーさんしかもう店頭で予約できませんよってしたんですね。で、イチゴ狩りができる券。これも一般の方はもうできませんよと。いうふうにして、オーナーさんにですね、いわゆる、メリットを持ってもらうという形ですね。それを返しますと。まあ、言ってみれば、金額相当のイチゴを返しますから、予約型のね、まあ、クラウドファンディングなんです。まあ、ここでね、まあ、最近でこそ、クラウドファンディングってね、コロナ以降よく聞くようになったと思うんですけど、まだね、1年前コロナの声が聞く前はね、なかなかピンと、特に、風の園の顧客は年齢層が結構高めなので、なかなか説明がね、難しかったというか、ところがあったんですけど、もう今、ここに来て、ね、すごく一般的になったというか、よく耳にするようになったと思うんですが、例えばここで皆さんに聞いてみたいんですけど、まあ、こういう制度があった時に、どういうリターンがあれば、皆さんはいいと思われるのかなと聞いてみたいなと思って、ここでちょっとアンケートですね。
何かね、こういう、この支援っていうのは、支援していただいて、それに対、その支援の金額っていうのは、作るですね、お金、作るお金というか、必要経費に回します。で、それでできた1号、リターンしますっていうんだったんですけど、例えば他に、ここで言う、予約できる券なり、1号狩りができる券なり、出してみたんですが、他になんかそういう、あれば、ここのアンケートではですね、ある、ないし、ないし、そもそも興味がないという、なんですけど、別にあれば何かチャットに書き込んでくれれば、嬉しいなと思ってます。結構思いつかれてるみたいなので、とりあえず一旦、いいリターンが思いつかれた人が8名もいるということなので、ぜひぜひ、チャットに、書き込んでください。参考にさせてもらいます。ありがとうございます。で、そういう感じで、やってみた、オーナー制度なんですよね。そこで、当然メリットとデメリットがあるわけですが、ここにちょっと整理してみました。これはね、基本的には、直売所に来てくださったクラウドと言いながら、お客さんですね。に、入ってくださいっていう、こちらからね、お呼びかけをしたわけですが、そのメリットとして、当然ですね、その支援していただいた金額分の相当がその時点で売れることになりますから、予約販売したってことになりますから、予約数量が積み上がりました。で、これが大きいんですけど、今までね、収穫してからしか売り上げが入ってこなかったんですが、その申し込んだ時点で、言ってみれば前金でもらえるんですよね。これはすごく農業やるので大きい。いちごなんてすごく、正直一番最初の段階から考えると、大元の親苗のとこから考えると1年半ぐらいかかってます。収穫までかかりますから、それをね、やっぱり前倒しにできるとすごく大きい。それから、顧客の態度に変化が出たんですね。やっぱりオーナーさんになると、言ってみれば、少なからず自分の店っていうふうな捉え方になる。どういう変化かっていうと、これまでですね、お店に対してなり、スタッフに対してですね、手厳しかったお客さんがですね、優しくなる。そういった分かりやすければそんな感じです。そういう効果があったということ。それからね、遠方からも支援してもらえる。当然、直売所に来れない、お客さんも、これはオンラインでも販売することができますから、それ可能。これは通信販売も同じなんですが、特にこれで、いいなと思ったのが、実はね、風のように、このオーナー制度を立ち上げた後に、泥棒が入ったんですよね。その僕が、ことを SNS に上げたらですね、実はフォロワーの方がすぐさまオーナー制度に入ってくれた。本当の支援ですよね。頑張れよっていう意味で、入ってくれたんですけど、すごく嬉しくて、これいいなって思ったんですよね。そういうメリットがある。で、デメリットとして、お客さんが減っちゃう。まず、知らないものを嫌いますから、人は。特に年配の方だから、特にそうですね。何それ怪しい。っていう感じですね。だから聞いてもらい、入ってもらえない方が増えたし、よくわからないまま、噂話は流れますから、風農園はオーナーさんにしか売らないらしいですね。そういう話が出回って、お客さんがね、減っちゃったということ。で、あと説明に、なので時間がかかってしまうんですね。それも、ちょっと時間を取られちゃいますから、あと、事務処理ですね。それが僕も慣れてない。システムもなかなか自分でパッと組めるような、技術がないですから、ちょっとアナログな作業が増えちゃった。あともう一つですね、初期セットをミスってるので、リターンしすぎてですね、ちょっと赤字でしたね、これ正直。ここは、知ってもらうために、相手分かったところなんですけど、こういうところ。なので、この話は、風の間1号でやってみましたけど、
例えば果樹のオーナー、よくありますよね。リンゴの木一本のオーナーであれば、そこで採れた果実が、送られてくるっていうね。あと、季節の野菜セットですね。の定期配送なり、畑そのもののオーナーだったり、田んぼそのもののオーナーとかですね。いろいろ転用可能な話で、まあこういったメリット、デメリットを踏まえてね、検討する余地はあるのかなと思ってますし、販売の仕方もですね、直接販売に限った話じゃなくて、言ってみれば契約細部も同じことですし、オンラインショップなり体験の販売も同じことじゃないかなと思っています。なのでね、風の園の、オーナー制度ね、これからもっともっとね、アップデートしていきたいなと思ってます。最終的な目的はやっぱりお客さんに喜んでもらう、いうことなんですが、以上が説明になります。で、長くなったんですが、今から本題に、入っていこうと